田中ラジオ。皆さんこんにちは、田中です。皆さん、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。私は去年の年末年始はコロナで入院していましたが、あれからもう1年が経ったんですね。今年は健康に気をつけて過ごしたいです。さて、今日は今年最初の田中ラジオということで、2026年にしたいことについてお話ししようと思います。この前別の動画で2026年にしないことについてはお話ししたんですが、今日はしたいことについてお話しします。私は今年特に頑張りたいことが一つあります。それは新しい本を作ることです。YouTube や Instagram でもすでにお知らせしていますが、今回日本語の教科書を作ることになりました。日本語を学ぶのが初めての方向けの独学用の教科書です。実は教科書はいつか作りたいとずっと思っていました。この前5年前に書いた自分の日記を読み返していたんですが、そこにもいつか日本語の教科書を作りたいと書いてあったんですよね。なので今回出版社さんからこのお話をいただいてとても嬉しかったです。ただ教科書って多くの場合、日本語が専門の大学の先生方が作られているじゃないですか。だから嬉しい気持ちと同時に私にできるのかな、私が教科書を作ってもいいのかなという不安もありました。でもこれまでイラストや漫画を使って日本語をわかりやすく楽しく学んでもらうための教材をたくさん作ってきたので、私だからこそできることもあるのかなと考えて今回チャレンジすることにしました。本作りはすでに始まっていて、今は本の大まかな構成が決まったところです。教科書ということで、ページ数もかなり多くなりそうで、作業を進めていても、正直ゴールはまだ全然見えていません。本当に最後までできるかなと不安になることもありますが、もうこうして皆さんにも話しましたし、できるかできないかではなくて、どうやったらできるかだけを考えて、毎日少しずつ作業を進めています。これまでにも何冊か本を作ってきましたが、今までは制作過程をあまりシェアせず、本が完成してから皆さんにお知らせすることが多かったです。でも今回の本は、こうして最初の段階から共有して、皆さんの意見もたくさん取り入れながら一緒に作っていきたいなと思っています。私は日本語が母語なので、日本語を外国語として学んだ経験がありません。どんなに後から知識をつけたとしても、その感覚を本当の意味で実感することはできないと思っています。だからこそ、日本語を外国語として勉強してきた皆さんの声を聞くことがとても大事だと思っています。今、私のホームページで日本語学習者さんや先生方に向けて教科書に関するアンケートを取っているんですが、すでに本当にたくさんの方が回答を送ってくださいました。しかも長文で丁寧に答えてくださる方が多くて、とても参考になっています。その回答を全部印刷して一つ一つ読んでいるんですが、読めば読むほど日本語を学んでいる方が今どんな教科書を求めているのかがはっきり分かってきました。今回はとても大きなプロジェクトなので、準備にも時間がかかると思いますが、少しでも早く皆さんにお届けできるように
2026年はこの本作りを頑張りたいと思います。今年はこの本作りに全力を注ぐつもりなので、SNS の更新は去年までより少なくなるかもしれません。ただ、この田中ラジオは今後も続けていきますし、オンラインコミュニティでは本作りの進捗も公開できる範囲でシェアしていく予定です。温かく見守っていただけたらとても嬉しいです。はい、以上が2026年に私がしたいことでした。皆さんは今年どんなことをしたいですか？ぜひコメント欄で教えてください。さて、今回もこのエピソードに出てきた単語やフレーズをピックアップして PDF を作りました。無料でダウンロードできるので概要欄からチェックしてください。お知らせコーナー。この前別の動画でもお知らせしましたが、新しい漢字の PDF 教材漢字キャンプをリリースしました。漢字キャンプは漫画で楽しく漢字を勉強できる教材です。2026年は漢字をマスターしたいという方は、ぜひ概要欄のリンクからチェックしてみてください。無料サンプルもありますので、気軽にダウンロードして使ってみてくださいね。今は第1弾の漢字キャンプ1のみですが、現在漢字キャンプ2も制作中なので、楽しみにしていてください。お便りコーナー。今日も田中ラジオに送ってくださったお便りを紹介します。今日はトルコのムーンライトさんからです。この前田中ラジオでもうすぐ30歳になると言っていましたよね。お誕生日おめでとうございます。トルコから誕生日プレゼントを送りたいんですが、受け取ってくれますか？と送ってくださいました。ありがとうございます。このメッセージだけでも私にとってはとても嬉しいプレゼントです。トルコといえば、私は昔イスタンブールに行ったことがあるんですが、食べ物は全部美味しいし、人も優しくて、絶対また行きたいなと思いました。もしまた行く機会があったら、ぜひおすすめの場所や食べ物を教えてください。それでは今日も最後まで聞いてくださってありがとうございました。また次回お会いしましょう。